をまとめにしたものを人々から下ろす、落とすわけです。で、この長段のこの段をですね、この段は途中でバーンと炸裂、花火のように炸裂します。そうするとこれがバーンと広がって、一つ一つが落ちてくる。毎度確認し合い、次のことに取り組んでまいります。そう、私たちは長崎で見たこと、聞いたこと、感じたことを地域の仲間や家族、職場、友人などに伝えていきます。そう、私たちは全ての戦争体験者の思いを受け止め、戦争を解決に向けて考えて行動していきます。
と、私たちが毎日の地域を見つめ、より平和な地域社会を作るために考え実践していきます。と、私たちは憲法改正の動きを重視し、憲法改正と向き合い、地域の中で学習を深めていきます。と、私たちは戦争の恐ろしさと平和の尊さを時代の子どもたちに伝え、平和な社会を後世につなげていきます。2017年12月10日、青年団平和集会in長崎佐世保市。